しちゃー、一人です。一人。はい、今日はですね、7月15日。疲れた。7月15日です。今日は皆さんにソルペンナをやること、ソルペンナをやることを発表。いや、カメラ死んだ。え、死んだ。今死んでました。中西ハウス。はい、ということで今日は7月15日みんなにソルペンナやることを発表します。不安とか心配とか緊張とかあるんですが、今日まで2ヶ月間ぐらいかな、準備してきたりとかしたので、いやー、でもなんかやっぱり一人でも応援してくださる方がいたら心強いなと思いますし、なんだろうな、なんかこれからショップをやってって、経営とかも夢だったので、ショップ経営をまずはやることなんですけれども、そこからいろいろまだまだ私には夢がありますので、夢というか一番でもやりたいことっていうのは、人が喜ぶ姿を見ることがすごく、なんだろう、好きというか、それで生きがいを感じるので、いつまでもなんか人のために生きたいというか、綺麗事とかじゃなくて、なんかいろんな人が一人でもなんか笑顔になってくれたりとか、ブランドだったらブランドのものをつけて、なんかね、いろいろ嬉しい気持ちになってくれたらいいなと思いますし、これからいろんなことを提供していける人間に本当になりたいなと思うので、みんなで一緒に、なんかでも自分がなんかやるっていうよりも、まあ発信していく立場なんですけれども、いろんなことをやってみんなで楽しみましょう。バイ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 、見せかけてバイバイピー。めっちゃ緊張しすぎて、なんか久しぶりに、なんだろう、インスタライブとかは何回かやってたんですけど、あんな感じでなんかちゃんと発表とか素敵な場所でやることが久々だったので、めちゃくちゃ緊張したんですけど、でもやっぱあれでしたね、なんかお客さんが本当にあったかいコメントをくれて、やっぱまだまだ、なんだろう、自立、一人で自立できたかなとか、一人でもブランドやるのに一人でもう大丈夫だって思ってた部分もあったんですけど、やっぱりなんか人に支えられて私はずっと生きていってるなっていうか、あったかいコメントで本当に嬉しかったなと思いましたし、これから本当にこの気持ち、ありがとうって気持ちを忘れずにずっと頑張っていきたいなと思う一日でした。バイバイピース、カンペピース全部言った。